茨城県鉾田市で10日、150頭以上のイルカが海岸に打ち上げられているのが見つかりました。10日午前6時ごろ、茨城県鉾田市の海岸にイルカが打ち上げられているので救助してほしいと住民から通報がありました。鉾田市は対策本部を設置し、打ち上げられたイルカは150頭以上と確認しました。これだけの数が打ち上がるっていうのは、いや、初めてです。私ここに生まれても50年できてますけども、初めてです。ぜひね、元気なイルカは海に戻したいと思うんですけども、こういう状況がありまして数が多いので、アクアワールド茨城県大洗水族館によりますと、イルカはカズハゴンドウと見られるということです。イルカは10キロ以上の範囲に点在し、多くが衰弱しているとみられ、対策本部は元気なイルカを船で沖合に運び海に戻す作業を行っています。